あなたはドラえもんの秘密道具の瞬間クリーニングドライヤーについてご存知だろうか。初登場はテントウムシコミックス大長編のび太の無限三剣士28ページにておねしょの掃除にてドラえもんが使用してた。これは気ままに夢見る木として一緒についてきたものだが、明らかにおねしょした時に使うことを想定してて、教育の一環としてあえて制御しないようにしていると予測。よく映画ではちょこちょこ使用しており、ドラえもん愛用道具として考えられる。これ家庭にあったらすごく便利そう。